幕末、明治維新から戦前にかけて日本産業の近代化に貢献した建造物の土建材、近代化産業遺産。この関山隧道は1882年建立、三島が関山仙台間の関山峠を馬車、馬車の時代、馬車が通れるようトンネルを建設したもので山形県の発展に大きく寄与している。奥見えないね。そして崩落してるね。馬車だって、うん、馬車クラスが通るんだよ。帰りますよ。 OK。